でした。そして日本放送機の皆さん、こんにちは。ナイツの土屋信之です。花輪信之です。火曜パート内席スタート山崎圭です、はい。ナイツラジオショー、本日もよろしくお願いいたします。お願いします。はい、お願いします。はい、漫才協会の映画を、うん、好評みたいで、ね、はい、好評でね、ミニシアターランキング1位になったということです、うん、3月1日から3日の集計でね、うん、ミニシアターランキングっていうのあるんだね。ね、うん、でも本当に土屋さんもね、うん、なんかラジオでも漫才協会のすごい宣伝をしてくれたっていう、昨日行ってきましたよ、歌丸さんの、ね、本当に、うん、はい、歌丸さんのラジオね、歌丸さんのライムスター歌丸さん、うんうんうん、もう映画大好きだから、うん、もうリスナーみんな映画好きだから、そこで訴えてきました、うん、メール来てますね、宮戸川さんから。ありがとうございます。土屋さんが出演なさったラジオ来ました、うん、とにかくライムスター歌丸さんとスターウォーズの話がしたくて、うん、漫才協会ザ・ムービーさっさと片付けちゃいましょうと、あれ急ぎ足で本来の目的である映画の話を済ませようとする土屋さん、うん、ゲストとしてチヤホヤされて、うん、消し坂とスターウォーズの話ができてご機嫌なのが伝わってきました、うん、またスターウォーズのお話を聞いてもらえるといいですね。はい、うん、どういうことですかこれ、漫才協会してきましたよみたいな、今なんか全然様子が違う、本来の目的の映画を悪いな、悪い捉え方するな、この人は本当。宮戸川さんから、あ、どっちがどっちが本当なんですか。めちゃくちゃ漫才協会さんムービーの話してましたよ、うん、だって急ぎ足でって、うん、漫才協会の話書いてますよ、うん、すぐ終わらせた、言ったの、片付けちゃいましょうって、うん、言ったの、やっつけちゃいましょうって言ったかな。片付けちゃいじゃなくて、さっさとやっつけちゃいましょうって言ったかもしれない。あ、じゃあちょっと違うか。いや、同じだ。同じだろ、間違えるんだよ俺ね。フェイクニュースですね。フェイクニュースですね。片付けちゃいましょうとは言ってない。切り取られちゃう。切り取られちゃう。切り取りだな。やっつけちゃいましょう。やっつけちゃいましょう。うん。うん、それは、なんか分かんないけどね。それを覚えてるんだと思って。言って、いや覚えてないけど、うん、そうなんだ。それはもうね、やっぱり、うん、漫才協会ザムービーの話を、うん、もう最初にね、最初にちゃんとして、しっかりして、うん、その後だから時間がやっぱまあありますから、たっぷりいただいたので、うん、それはやっぱずっと歌丸さんと話したかった、うん、スターウォーズの話なんかすごいしたいって言ってたもんね、うん、楽しみだってね。全然今、うん、今スターウォーズ何にもないんだけどね、その今は、ね、映画とかドラマとかないんだ。映画とかドラマとかすごいいっぱいやってたけど、うん、今はちょうど何もないんだけど、うん、あ、そうなんだ。でもスターウォーズの話をしたくって、うん、歌丸さんも詳しいんだスターウォーズ、すごい詳しい。あ、じゃあ楽しいよな、うん、超好きなんですスターウォーズ。それでもう話をして、でもちゃんとスターウォーズの話も、うん、なんだろう、ワン、ツー、スリーのプリクエルが好きなんですって。歌丸さんは割と、こう、4、5、6オリジナルの話が好きだから。昔のやつで。うん。でもそこでも、ずっと歌丸さんのスター・ウォーズ論とか聞いてましたけども、ちょっとプリクエル、下に見てた。1、2、3を。とこが歌丸さんが下に見てた。僕は歌丸さんにそのプリクエルの良さを語りたいって言って行って。はぁ。で、そのプリクエルの良さ。うん。ジェダイの、うん、ジェダイがいっぱい出てくるとか、うん、であとは、ね、そう、ワン、ツー、スリーの方がね、うんうん、であとはパルパティーンが、うん、のし上がって銀河を支配していく、うん、これ要は豊臣秀吉みたいだみたいなのを、うんうんうん、その例え話を用いながらやって、うんうん、で最後ワン、ツー、スリーには師弟があるんですっつって、やっぱジェダイもシスも師匠と弟子のつながりなんですって言って、うんうん、そっからまた漫才協会でムービーの話、師弟の話ちゃんと持ってきましたから、もうこのもう流れるような、やっぱいつものヨーダイコール内海桂子も言ったんですか。もちろんです。鉄板のね、もちろん言いました。はい、そうなんです、ね。お盆師匠が暗黒面落ちた話もしたんです。しました。もちろん。それもしました。アナキンスカイウォーカーだって話もしました。で、ヨーダーね。堀越学園からね。内海桂子、ヨーダーがね、うん。3年前にフォースと一体化したっていう話もちゃんとしました。はい、フォースと一つになるからね、ジェダイって。死ぬと。うん、死ぬと。そういう話もちゃんとしました。そこまで言ってたんだ、稽古師匠。ああ、そうなんだ。たっぷりね、うん、スターウォーズの話。漫才は宇宙だって言ってたからな、稽古師匠。漫才は宇宙だって結局そういうことだもんね、多分ね。そういうことなの、結局そういうことでしょ。だって。どういうことですか、うん、どういうことですか。スターウォーズに繋がるってことでしょ。フォースを使えってヨーダーは言ってたじゃないですか。うん、フォースって何なんですか、漫才で例えると。は、稽古師匠から教わったの、南京玉すれを使えって。南京玉すだれがフォースだと思ってます。一番なんか、うん、もっとなんか感性とかじゃないんだ。絶対受ける。南京玉すだれ。南京玉すだれ。老人に絶対受ける。一つの技だった。南京玉すだれだと思います、多分。うん、俺の思ってたフォースとちょっと違ってる。マインドのことでもない。マインドのことじゃなくて。具体的に言ってたんで。スターウォーズってケイちゃん見てないの？
何回何個か見たことあると思うんですけど、うん、あんまりちゃんとは覚えてないですね。あ、そう。親が見てて一緒になんか小さい頃見た記憶はあるんですけど。そうだよね。なんかテレビとかで、なんかね、うん、ロードショーでやってたりとか。そうだよね。だって1からだもんね、俺たち見始めたのね。うん、4、5、6は。リアルタイムで見てたのは1、2、3で。見てないもんね。4、5、6は、うん、そう、子供の頃テレビとか、うん、そういうので見てた。見てただけで。うん、で、1の時に、大学の落ち研の後輩とかで、めちゃくちゃスターウォーズ詳しいやつがいて、うん、そいつに初めて、あれ99年とかだよね、うんうん、スターウォーズ、それでみんな見に行って、半島運命なんですね、俺も全然知らなかったんだけど、うん、それでめちゃくちゃハマって、うん、そっからやっぱり4、5、6見たくなって借りて見たって感じだね。うん、だからあの1の時の映画館、ものすごかったもんね。もうなんか 何十年ぶりとかにやるみたいな。その時は、だからもうそのオリジナルの4、5、6の、うん、そのファンたちが、うん、まあ、やっぱ何年、十何年待って、ね、うん、で再開するっていうこの新シリーズへの期待感がすごかったから、うん、全世界的にね。うんうんうん、でそれで、うん、まあ1が、うん、もう全くやっぱこう、なんだ CG とかも入って、うん、今までのオリジナルとやっぱそう違いすぎて、うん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 、それで逆に反発が起こった。で、今までのやっぱ。ああ、見てる人はね。うん、あの特撮、うん、レトロな特撮を見てきた、その、オールドファンたちが、全然こんなの違うってなったのが、うんうんうん、あまりにもこう広がりすぎて、うんうんうん、それで一本映画ができたんだよね。ああ、そうなんだ。ピープル対ジョージ・ルーカスっていうドキュメンタリー、それこそドキュメンタリー映画があって、その、スター・ウォーズに熱狂するファンたちが、ワンを見た後の文句を、ずっともう映画一本分、もうドキュメンタリーで流すのよ。で、もうジョージ・ルーカスへの文句、うん、悪口、うん、俺らのスター・ウォーズを返せみたいな、そうそう、すごい言ってる、なるほどね、映画なのよ。でも最終的には、それも、うん、スター・ウォーズへの愛だった、みたいな話にまとめたドキュメンタリー映画で、あれはすごくね、うん、なんだろう、スター・ウォーズの世界中の人気、熱狂ぶりがよくわかる、ドキュメンタリーですね。確かに、1位見て、初めて見た時に超面白かったんだけど、うん、4、5、6も、なんか当時のあの CG とかない割にはめちゃくちゃ面白いんだよ。あの当時にやっぱり、あれすごいよね。子供だったりとか。どうやってあんなことやったんだろうと思う。そう、リアルタイムで見てた人たちのやっぱりこの気持ちっていうのが、やっぱすごいあるらしいんだよね。うちらにはちょっとわからない。なんか、CG 行き過ぎない、ちょうどぐらいの時が一番なんか、まあ、あんまり見てないっていうのもあるんだけど、なんか、大霊界とかさ、あのぐらいの CG ぐらいが一番いいわ、なんか。丹波哲郎の大霊界。大霊界の CG ってもう、ほとんどあれじゃないの、なんかこう、ウルトラマンの初期のやつぐらいの感じでしょ。みたいなさ。スペシウム構成1000だけでみたいな。その感じじゃないの、なんか。ネバーエンディングストーリーの。いや、まあ、そうですね。春と昔のやつあるけどね。思いっきり乗ってるみたいなんじゃん。ああいう感じでもいいけど。ああいうのもでも、ジョージ・ルーカスは、やっぱりもう、許せないというか、自分の中で。その時の特撮もすごかったけど、やっぱりその後、ちゃんとやり直したからね。CG で、昔の、456も作り直したからね。よくさ、銃で撃ってさ、なんだっけ、ライトセーバーで打ち返すの、あれも全部 CG でしょ。うん。あれも全部、入れてんのかな、後で。こうパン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 。まあ、アニメーションを昔はそうやって入れてた、ね。すごいよな。大変な作業だけどね。ね、あんなのね。そう。でも、その、スターウォーズよりも随分前にウルトラマンとかやってるからね。だから日本の特撮って、まあ本当だよね、うん、相当進んでたんだと思うよ。日本の影響なんでしょ、だって、スターウォーズもだって、黒澤明監督のね。あ、そうそうそう。なんか、もともと。そう、侍の、やっぱり、から、好きだったんでしょ？インスピレーション。最初も、ダース・ベイダーだって、あれは兜だし。ああ、そうそうそう。それライトセーバーだって、やっぱり侍の剣さばきだし。ああ、確かに。うん。だからやっぱり忍びの家も今またすごいのかな。まあそうかもしれない。もともと好きなのかな、世界的に、人気になるね、ものがあるよね。めちゃくちゃやっぱ面白いな。やっぱ映画っていいよね。映画いいよな。映画いいよ。うん、歌丸さんと誰がいたの他には。あ、宇垣アナウンサーが。宇垣さんも詳しいんだ、スターウォーズ。あ、スターウォーズ詳しく。あ、すごいね。結構熱狂してた。強めに言ってたよ。何を、うん、なんか、うん、最新作、なんていうのかな、これちょっと言いづらいけど、789？ え？
あんの、うん、あ、いやいや、この間やってた、789。あ、そっかそっか、俺見に行ったもんだって。女の子のやつあった、ね。あ、そう、レイっていうね、うんうん、主人公が全然また違う。うんうん、ああ、最近やってたやつ。うん、やつなんだけど、その 6の鈴木のね、うんうんうん、やつ。それが、まぁ、あ、ちょっとなんだろう、本当に、その昔、ワン、ツー、スリーが出た時みたいに、うん、その、オールドファンから、結構こう、酷評されてるみたいな。またオールドファン、ね。うん、なんかそういうやつあるから。結構その辺の話が盛り上がったんだけどね。ああ、なるほどね。歌丸さんと宇垣さんと一緒に、うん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 、あれは何が良くないのかみたいな話がすごい言いたいことめちゃくちゃある中で、そう、なんかこう、すごいそれが共感を得て盛り上がった。やっぱり9まで行っちゃダメなのかね。なんか多すぎるのかな。多すぎんじゃないやっぱり。でもまだまだ続くよ、スターウォーズって。もう今ディズニーがやってるから。だって、うん、何をやるのまだ。え、もうだって終わってるでしょ、もうピークは。まあ、ただ6で、うん、いいとこで終わってるから、やっぱりその続きって難しいんだなって思いましたね。難しいよね。しかも今回もジョージ・ルーカスの手を離れて、違う監督が作るっていう感じだったから。うんうんうん、だからどういう話になるのか、1話オムニバスみたいな感じにもうなるのかな。うん、でも本当にその、なんか枝分かれしたスピンオフが、すごい、話題で結構人気な、マンダロリアンっていうのがあって、うんうんうん、聞いたことあるよ、マンダロリアンって。それは、そのなんかこう、アーマーを被った、マンダロリアンっていう種族の、まあ一人主人公がいて、ディンジャリンっていう。その主人公と、あと、ふとしたことで出会った、ヨーダの赤ちゃんみたいなやつがいる。グローグっていうね、ヨーダと同じ種族の、でも赤ん坊なんだけど、その赤ん坊をこう世界中のか、なんか宇宙中の悪い奴らが狙ってくる、うん、それを守りながら二人で旅するっていう話が。でもスターウォーズなんだもんね。そう、スターウォーズの中の、まあ、そのキャラクターのサブ、そう、戦いラーメンマンみたいな感じ。うん、スピンオフだからね。そうそうそう、うん、シューマイとラーメンマンみたいな感じみたいな感じ。そうでも、近いかもしれない。シューマイとラーメンマンみたいな感じだよね。シューマイよりもっと幼いんだけど、グローグはね。だから、小連れ狼みたいなね。って言われてます。宇宙版小連れ狼って言われてます。小連れ狼じゃん。それもやっぱ侍なのよ。やっぱ侍がやっぱ、めっちゃパクってる。ベースね、パクってるって言わない方がいいけど。めっちゃパクってる。構図がね。そうですね。そういうのがヒットするのかもしれないね。やっぱり、スターウォーズの中で。うん、やだ、パクられるかな、漫才って。何があるんで。えー、パクるとかあるんですか、ドキュメンタリー。だから、なんかその、うん、コメディ、向こうのコメディでなかなか出てこない、うん、なんか、アメリカ、素敵は残してるけど、なんユタ州に住んでるコメディに会いに行くみたいな、なんか、そうだね。いろんな、なんだろう、夫婦の形とかでね、浜子寺子とかあるかもしれないよね。別れた後も同居して漫才だけ続けてるみたいな。そうだよね。やつとかはあるかもしれない。アメリカでね。そうですね。でも指定は本当に、まあ、スターウォーズはね、うん、それはかっこいいよね。そう。うん、俺もすごいそこは好きだよ。だってイアン・マクレーガーが、はい、オビアン・ケノービー、ね、オビアン・ケノービーになった時にやっぱりすごい反響があったもんね。もう、オビワン、イアン・マクレーガーになったんだって。で、ナタリー・ポートマン。ナタリー・ポートマンだから、お姫様。パドメね、すごかったからね。豪華ですよ。そっか、だからちょっと今から、まあ、その9は全部見たけど、その、何、横のやつは大変だな、みたいな。は大変ですよ。僕はもうその、特にやっぱそのワン、ツー、スリーにまつわる話が好きだから、そのジェダイがいっぱい出てくる話が好きだから、クローンウォーズっていうアニメ。うん、にハマったんですけど、それも全部で100話以上あるからね。それも全部見た。そんなのだってすごい量だね。100話以上あるの。100話以上って余裕だよ。で、それだけじゃなくて、もう本当日本語訳されてないような小説とか、そんなのも、もう世界中にはいっぱいあったり。もう追いつかない、そこまで。もう追いつかない。もう、スターウォーズにまつわるもの全部見ようと思ったら、もうちょっともう、一生足りないと思う。一生足りないよね。うん、多分見てないでしょ、ジョージ・ルーカスになって。ジョージ・ルーカスのもう全然。うん、知らないやつもいっぱいあると思う、多分。そうだよね。うん。はい。まあ、そう、公認ってなってる作品もいっぱいあるけど、もちろん。うんうんうん。だから、それぐらい壮大なんだよね。こう、スター・ウォーズっていうだけで。なるほどな。ああ。すごい設定だね、だから、確かに。そうだね。それをまず考えたっていうのは。ジョージ・ルーカスってすげえな、やっぱり。本当だよな。頭いいんだろうね。そんなシンプルな。いや、頭良すぎじゃない。まあ、頭いいんでしょうね。頭いいんだろうね。あと、金が、どうやってんのね、撮影とかね。
そうです、ね、日本でスターウォーズ撮影できないでしょ。いや、まあ、お金がかかるんじゃない？場所ある？場所？うん、あんな飛行機を置く場所とかさ、ないでしょ。それはまあ、あの、CG？ いろんな、アメリカだけじゃないからね、そう、作ってる場所は。だから、ビバンみたいなことだったよね。そうそうそう。砂漠に行ってとか、ね。うん、アフリカの方行ったりとか、本当だね。チュニジアとかにの砂漠とかで撮影したりとか、ね、そうだそうだ。そう、そういうのもいっぱいやってるから。本当、ビバンだね、確かにね。そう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 。そうだよね。金はかかる。とにかくお金はかかる。お金はかかればいい作品が作れる可能性はある。でも、そんな中でお金をかけずに作った漫才協会座ムービーが、めっちゃ金かかってるけどね。ええ金かかってる？ 10 億かけてるからね、これ。え、10億かかってるんですか、うん、何にかかる？どこに？えどこに？編集代。あ、まあまあまあ、そうか。ちょっとわかんない。わかんない。わかんない。かかってるかもしれないし。映画撮ったことないからさ、その相場わかんないから。わかんないですね。うん、まあ何十万台ですかね、多分わかんないけど。いやいや、もうちょっとに安くはないと思う。何百は絶対かかってますよ。あ、そうなの。まあ1000万ぐらいに絶対かかってると思いますよ。広告だけでもかかってる。キョンキョンに1000万ぐらいかかってますって。ただじゃないの？キョンキョン、ただじゃないでしょ。予算足りなくなって土屋さんの分が増えた。そうね、もう土屋の分量で調節だよね、その辺はね。そこはもう予算の分それしかないですね。うん、ねえ、はい、本当だよね。作るのって大変だね、でもね。大変ですよ。うん、そう。ねえ。で、花さんは、あれでしょ？昨日はその、うん、マシンガンズとのトークライブで。あの、来てましたね、メール。うん、今やんさん。うん、そっか、あれ、今やんさんなのか。今やんさんいつもメール来るけど、はい、俺初めて顔分かった、うん。昨日、ロフトプラスワンでのマシンガンズさんと花さんの劇場トネリ、これ本のね、うん、出版記念トークライブ行ってきました。ステージ上で一杯引っ掛けてのトークライブ。飲み会にご一緒しているような感じでとても新鮮でした、うん、ラジオで聞けないような一歩踏み込んだお話も聞いて大変楽しかったです。時にイベントの最後にサイン会があって、今週金曜日会社休んでパッチリクラブ行きますとお伝えしたところ、うん、パッチリクラブの話した人初めてですよ今日とおっしゃっていただきましたが、うん、チケット売れてないのでしょうか、うん、横浜にぎわい座の平日の昼公演万難を拝して伺います。ありがとうございますということですね。そうだ、はい、来てくれましたね。うん、はい、ね、今やんさん。今やんさん。マシンガンズさんが二人とも、うん、もうベロベロになってたね。ああ、飲みながら。なんでロフトか。面白かったね。やっぱロ、うん、あのマシンガンガールね。何それ。マシンガンズのファンの女の人たち、マシンガンガールって。っていうんですか。マシンガンガールって。俺が。俺わかんないから、マシ上の皆さんが今日いますさ、マシンガンガールですみたいな。もうあったんですね、ちゃんと。あったんだ。名称が。マシンガンガール。うん、だから、うん、もうみんなさ、うん、なんつうのかな、こう滝沢さんもさ、うん、すごいなと思うんだけどさ、はい、なんかあれさこれさとかしてお客さんからさ、うん、あのお下げもらえるサービスじゃなかったっけとかって、うんうんうん、そういうのあんのロフトって。 ありましたありました。私たちも若手の時あの一杯あの演者さんにどうぞみたいなお客さんがくれて、そう投げ銭的な感じで。そうですそうです、もうガンガン飲んでました。だからもうガンガン飲んでた、滝沢さん、はい。で、ファン多いから、うん、もう次々にビールとか食うんだよね、うんうんうん。自分の金払いたくないからさ、ありがとうとかってさ。めちゃくちゃ飲んでてさ、うん、そう、ベロベロになってたよ、帰り。送ってったんだけど。優しい。面白かった。だから、マシンガンズさんと、3人で、うん、この、まあ、本の話なんだけど、うんうん、まあ、大体あの、昔話だね。そうね、漫才協会の話とか。米騒動の話とか。うん、うん、米騒動の話とか。うん、うん、米騒動でライブをオードリーとか、うん、いろんな人とやってたって話を、こう、してて、うん。で、まあ、ラジオでも喋ったことあるかもしれない。その、うん、打ち上げに、いつも、うん、見たことないおじさんが、うん、言ってて、その話を結構やっぱり、もう一回みんなで話して、うんうんうん、で最終的にどうやって巻いたのかっていうのを俺も話してる時にだんだん思い出してきて、うん、で、多分ラジオで喋った時はみんながそれぞれの、うん、あの違う、知って、うん、その人を巻いたって話したんだけど、うんうん、確か春日が、うん、春日にその人くっついていっちゃったんだよ、うんうんうん。なんかピンポイントで春日を狙って、うん、で、それは春日が気づいたから、うん、春日が一回渋谷の、うん、改札入って、うん、山手線にちょっと乗って、うん、あの人巻いたんだよ。すごい本格的に本格的に巻いたの。はい。それでなんか戻ってきたっていうのをなんか思い出して、あ、そうだそうだみたいな、結構盛り上がったよ。うん。面白かった。それでね、その、漫才米騒動の、一期がもう要するに2005年ぐらいだからやってたのが、うん、その後に二期が
あったんだけど、その一番一期を見に来た人いますですか、何人かいて。あ、そう。そのマシンガンガールの中にいたの？あ、それは、マシンガンガールなのかな。まあ、マシンガンガールだろうね。うん、マシンガンガールなんか いなかったじゃん。だって米騒動。米騒動ってもうその女性人気がない奴らが集まったわけだから、マシンガンガールがもういたらおかしいじゃん。最近でしょ、マシンガンガールって。一回お休みして戻ってきたんじゃないですか。お休みするの、子育てとか。マシンガンガール。お休みしちゃってたの、ずーっとってことはだって。漫才米騒動ってさ、一、うん、回目どこでやったか覚えてる、俺覚えてんのは。おー、すげえすげえ。いやいや、うん、それは一回目かどうかわかんない。うん、学芸大学じゃなくて、あそこなんだっけ、あの駅ね、大学駅。あ、それすごいよ。だからそこでしょ、千本桜ホール。あ、そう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 。あ、その奥覚えてんね。そこだよ。あ、すごい。俺もあの何の記憶もないの、うん、シアター D でやってたライブだと思ってるから、うん、だから千本桜ホールの頃一回目ありましたよね、うんうん、って言ってて、その、うん、ほんと、あ、この人本当に覚えてんだと、うん、俺、ま、うん、そうでしたっけって、うん、そうですよ、で受付がね、メロンソーダの林本くんが下手したい。いや、知らないよ。メロンソーダの林本くん、受付やってましたみたいな。覚えて、庄屋の相方、今の春風亭庄屋の相方。うん。招待所の弟子になった。うん。覚えて。でも、そうだ。そうだ、覚えてる。そう、千本桜ホール。相当記憶力いいよ。いや、ね、うん、あれね、うちの神さんが、付き合いたてで、初めてライブ来たのがそれだったの。あ、だから覚えてる。なんかちょっとエモい思い出なんだ。そうなんだ。それで覚えてるんだ。マシンガンガールじゃ土屋ガールがいたの。土屋ガール。一人だけ土屋ガールが。土屋ガールがいたの。それで覚えてんだ。初めてのライブ。それでなんかそわそわしちゃって。それでそわそわしちゃって。そう、だからどこに案内しようかなとか。まあ、そういうのを、すごいやってたような記憶だ。学芸大で降りたら連絡してとか。神さん見に行って。そんな、そうだったんだ。そうそうそう。で、結構でも、その人曰く、うん、いや、結構チケットも、取れなかったんですよ、とかって言ってたから、俺たちの記憶が、人気のないコンビで、始めたのか、うん、ちょっと人気出てきたから始めたのか、どっちなんだろう、みたいな、俺分かんなくなっちゃって。うん、でも、やっぱ、うん、なんだろう、オードリーも、ちょっと出始めた。あの形になってたし、もう、言ったら。面白そうとかに出てたのかな。いや、そこまで行ってないけど、でも、うん、受ける形がもうできてた。うん、で、ナイツも、ね、うん、ヤホー漫才みたいになってたから、うん、その前からあるじゃん。オードリーもナイツも全然受けなかった時がある。オードリーほどじゃないけどな。そこ張り合っても、こだわりたい。ずっとこだわるけど。うん、そう。だそれが、ちょっとやっぱ、受け始めてた時だから、ライブは、多少チケット売れたんじゃない、チケット売れてたんだ。うん。なんかそんな感じの記憶はある。やってくれたみたいな感じ。まあ、ある程度賞賛ないと、漫才コメソード、結成する意味ないから。そう。聖和さんも。でさ、うん、第1期にね、そのオードリーとナイツが卒業して、うん、第2期にハマカーンが入ってきたんだけど、うん、その時に西堀さんがさ、酒飲みながらさ、うん、俺もあんま覚えてなかったの。ハマカーン入ったんですか？そう、だってあの時にあいつらもう米度増してたじゃん、とかつって。米度増してたじゃん、その言い方米度って言ってたもんなの。米度増してたじゃん。そんな言い方してたっけ。米っぽかったじゃん。米っぽかった。なんか米騒動に向いてたことを米度って言ってたらしい。米度って言ってたんだね。その漫才米騒動ともう一個、うん、俺も覚えてなかったんだけど、うん、ユニットライブの名前になりそうだったライブ覚えてる、うん、漫才米騒動に結局なったんだけど、それ春日だったんだけど、提案した。ああ、名前ね。もう一個、みんなで、西新宿のジョナサンで話して、その時にみんなで、このライブ名これにしようっていうやつが、うん、もう一個候補あったんだよ。俺それ、西堀さんが言ってて、うわ、よく、うん、思い出した。思い出した。何？ 24 分の2。なんでそう、24分の2。これ何の数字か分かります？ 24 分の2。そんなに、そう、人数はそんなにないもんね。人数は8人とか10人だもんね。1日24時間ですよ。あ、関係ない。違いますね。これは、その6組ぐらいいたんだけど、うん、オンエアバトル挑戦して、うん、挑戦した回数とオンエアした回数がひどいね。全員足して。ひどいね。で、24分の2にしようかって。要するに、オンバトの常連組の、あの、チーモン長中とか、ね、ああいう人たちに対抗したライブだったから、そうしようかってなったって。2は誰だって話だよね。うちら1はあったよね。
俺たちはだって千葉大会でね、417キロバトル出してるからね、俺たちは。その中ではね、エリートだから。エリートだね。1持ってるからね。誰だったあと1誰だろう。あの中でその当時オンバト受かってるような、いたかな、いたかなマシンガンズ、うん、いや、わかんないね。誰だろうね。ね、なんか、すごい詳しい、人、つけてる人いるよね、全部。ネットに。そういう記録とかね、それが多分出てきたデータが出てくると思うけど、当時だから本当さ、今みたいにネットなかったけど、なんか魔法のアイランドみたいな、それこそサイトでなんかオンエアバトルのその勝敗全部記録してるサイトあったよね。だから多分その人しか作ってなかったのか分かんないんだけど、まだやってんのかな、なんかね、もうやってないでしょ。全部の記録をねつけてる人いたのよ。で、みんな多分おそらく芸人それ見てんのよ。なんだっけ、タコ社長の殴り書きみたいななんかタイトルで。よく覚えてますね。俺結構見てたから。うん。そういうの結構見て、この人受かってんだとか、参考にしてたから。なんかあったよ。今思えばもうほんなゴシック体のなんかさ、はいはいはい、そうやつだったけど。で、当時は、ファンがホームページ作ってくれてたからね。各コンビみんなが。ありましたね、昔ね。そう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 。なんかあった。懐かしい。24分の2は覚えてないな。懐かしかったよ。でもそんなつけそう。いかにもつけそう。あの時ね。でもほんとザ・セカンドあるからね、また。楽しみです。マシンガンズさんが。だからマシンガンズファンがすごかったもんね。質問で。今年の、なんか、マシンガンズさんはどうしたらザ・セカンド。いけますかみたいなさ。そうそう。まあ、どうしようかねみたいな。去年みたいに、もうなんか、売れてないっていうのが、一個使えなくなっちゃったから、もうすげえ売れちゃったから。だから、ラジオショーで言ってた、5年腐すとか、ああいう、ああいうの面白かった、ああいうのだろうなぁ。めちゃくちゃ面白かったですけどね、聞いてましたけど。なんか言ってた。そうだよな、人気出ちゃったもんなあったでしょ、ほら。え、すごくないですか、記憶力。タコ息子の殴り書き。すげえ。すごくない、ほら、俺そういうの覚えてんの。いや、マジですごい。この人がさ、全部つけてんのかな、見てこれ。この色、この色懐かしい。黒地にピンク。なんかね。タコ息子に会いたいわ、俺。どういう人だったんだろう。確かにタコ息子って何だろう。連絡取ってみたいっすね。ねえ。ね、この人が多分一番お笑い見てたと思うよ、当時。この人何なんだろう。ほら、全部つけてさ、こう。オンエアバトルのチャンピオン。にしてでも面白かった。こういうの見てんの面白かった。よくまとまってんだよ。で、これが暇つぶ、もうね、夜勤のバイトの暇つぶしにちょうどいいの。自分たち初めて受かった時、これが更新されるのずっと待ってたもんね。タコ息子早く。おい、タコ息子早く更新してくれよみたいなさ。そうそうそう。そうだった。懐かしいなタコ息子さん。タコ社長じゃなかった。タコ社長ってあれ、トラさんだもんね。タコ息子。高田先生が真似するやつだよね。すごい。これからつけてんだろうけどね。懐かしい。ねえ。さあ、今日、あれですよ。はい。ネルソンズが。はい。来ますけど。そっか。同期でしたっけ？え、一個下です。山添と同期なんで、私の一年後輩です。スパイクの同期ですね。はい、スパイクと同期です。松浦さんとか。山添とか。ずっと話してたから。うん。青山くんの話。大丈夫な、その青山くんのそういう。大丈夫。話。今日来た瞬間、なんか。じゃないなんか。いや、可能性ありますよ。ああ、昨日なんとか寝てないっすけど、頑張ります。とかって、やっぱ、ご報告から始まる可能性はあります。そうでしょ。いや、山くん、やっぱ、自分が何してきたか説明してくれるの、いつも。今日。報告してくれるんだよね。報告してくださるんで、なぜ寝不足なのか。ああ、そっか、そっか。はい。まだ来てない可能性もあるしね。そうですね。ギリギリに。はい。来る可能性ギリギリになっちゃうかもしれないですね。やっぱ、お忙しい方なんで。スパイクが無限大ホールの、何卒業したの？卒業するみたいですね。はい。そうだって無限大ホールの、リーダーが青山くんなんでしょ？そうです、そうです。リーダーが青山です。ねえ。うん。あら、スパイク卒業しちゃうんだ。そうなんですよね。どうする？青山をこう報告する人がいなくなっちゃう。本当だね。みんなねえ、ちゃんと目を光らせて。二代目いないの？二代目松浦みたいな。ああ、いるのかな松浦みたいな。松浦のことだから、ちゃんと育てきって卒業する。何を育てる？確かに、まあ、風紀みたいなとこありますからね、松浦さんは。いないかもしれないですね、あんまり今女の人で、そっか。怒れるというかね。いなくなっちゃうかもしれない。
人もやっぱりね、うん、ま、青山くんのことが好きだったからね、好きだったのに、もう憎しみに変わったっていう、うん、そうですね、形だから、俺がやっぱり、うん、いいよね。はい。そうだよね。そういう目で見る人ってなかなかいないよね。そうですよね。うん、初めてでしょ、ネルソンズは今日ね、3人。初めてか。うん、初めてなんだ。初めて。意外と、来ていただけるので ね、はい、楽しみでございますから。はい。はい。さあ、それではそろそろ行きましょうか。This program is specially designed to make you laugh shamelessly in the middle of the day. We've got a very special person hosting the show today. Well, without further ado, let's dive into it.Are you ready? The Radio Show! レッツやレジオショー、本日もよろしくお願いいたします。はい、お願いします。さあ、今週は2時台に、青山ホール勝ちのネルソンズが来てくれます。はい。いろんなね、話が、楽しみです。楽しみ、はい。そんな中、皆さんからのメールも募集します。今日のメールテーマはこちら。あの時はごめんなさい。はい。先週の放送で花輪さんが子供の頃クラシックを見に行った時にふざけてしまったせいで帰りにお母さんに怒られてしまったっていう、リチャード・クレイダーマンね。そうなの、というね、そんなエピソードがありましたので、リスナーの皆さんにも今だからごめんなさいと言えるエピソード募集したいと思います、うん、メールの宛先ケイちゃんお願いします。はい、受付メールアドレスは rs@1242.com rs@1242.com x はハッシュタグナイツラジオショーをつけてポストしてください。メールを送ってくれた方の中から抽選で5名にラジオショーオリジナルサインペンをプレゼント。火曜日は黄色のサインペンとなっております。メールには住所、本名、電話番号も忘れなく。それではナイツラジオショー、この後3時30分までどうぞお付き合いください。中央事務所よりお知らせです。クレジットカードのお支払い時、払いすぎていた利息が返金されるようになりました。現金を受け取るには確認が必要です。0120-10-10-10-10-10-10で無料確認。お電話は夜12時まで。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。佐野厄除け大師の佐野水御地蔵尊では、お彼岸供養の申し込みを受け付けております。春のお彼岸には、佐野厄除け大師の水御地蔵尊へどうぞ。ご遠方の方はお手紙でお申し込みください。お問い合わせは 0283-22-5229 です。古いカメラ、壊れたカメラ、いくらになるか気になりませんか？カメラの北村なら、どんなカメラでも高く買い取ります。さらに、時計ブランド品も少量でも無料で査定に伺います。お電話は 0120-157-999 157-999 出張買取はカメラの北村。はい、ここで中央事務所に電話をして過払い金を受け取った方からの感想をご紹介します。私は20年前息子の結婚式のためにカードで借金をしました。結婚式は成功しましたが、翌日から借金返済のプレッシャーが。それでも18年かけ完済。完済後、夫から過払い金の無料診断を勧められました。最初は疑っていましたが、後日100万円を超える現金が戻ってきました。まだ電話していない人は疑いたい気持ちもわかりますが、電話だけはした方がいいと思います。電話代はタダですし、私は帰ってきたお金で夫との温泉旅行を計画中です。このようにキャッシング、カードローンの経験がある方には現金が戻るかもしれません。あなたも対象か無料でご確認を。0120-10-10-10-10-10 お電話は夜12時まで。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。ベリーベスト法律事務所よりアスベスト石綿を吸い、中皮腫、肺がん、赤面肺、微慢性胸膜飛行と診断された方へ。ご存知ですか？建設現場や工場でアスベスト石綿を吸い健康被害を受けた方は、国から最大1300万円の救済の可能性があります。
労災保険を受けた方、石渡健康被害救済法の給付を受けた方は対象の可能性が高いです。また、対象者が亡くなっている場合は、遺族の方が対象です。まずは、あなたがいくらもらえるのか無料でご確認を。お電話は 0120-70-7000 番、70-7000 番、第一東京弁護士会所属、ベリーベスト弁護士法人。ラジオビバリーヒルズ、井上君子です。翔太さん、水曜ビバリーに翔太一門から春風亭翔翔さん登場です。翔翔さんは新作落語ユニット創造シーンのリーダーとしても活躍されています。あれリーダーだったの、あいつ。明日水曜11時半、ラジオビバリーヒルズは春風亭翔翔だよ。リーダーかな。ナイツ The Radio Show、ナイツラジオショー、この時間は日替わり企画です。今週は月一特別企画のこちら、三日月マンハッタン中峰のザ・お笑いクイズショー。はい、火曜月一準レギュラー三日月マンハッタン中峰くんです。はい、お願いします。やってまいりました。なんか勝ち残ったね、はい、そうなんですよ。ザセカンド、カウントステージまで行ったね。あらざザセカンド、素晴らしい、2年連続2組になって、誰と対戦になったんですか。人力車のリニアっていう、あ、リニアと SL だ、はい、SL、元 SL の、うん、もう本当に考えうる最悪のブロックという、はい、いやもうだ、リニアが、うん、まあ、めっちゃ仲いいですし、うん、本当にその新宿とかの地下のライブとかでしょっちゅう会うんですよ、うん、そう、だそこで潰し合っちゃうし、うん、でそこを倒したとしても隣にザボンチさんがいるっていう、ね、はい、ザボンチ賞のブロックに入っちゃった。そうなんですよ、ザボンチを倒して、うん、やっと決勝に行けるっていうブロックですし、なるほど、でザボンチと当たってるのがあのマセキの半次郎なんですよ、うん、あ、沖縄じゃん。そうなんですよ、だからもし半次郎がザボンチ倒しても、うん、今度沖縄同士で戦わないといけない、沖縄対決になるのか、沖縄対決だ、ブロックの中にザボンチさんと地下芸人だけっていう、うん、すごい偏ったバランス悪いね、偏った、そうなんですよ、うん、ただ逆に集まったおかげで、うん、誰か一人は行くんで、うん、そうかそうか、だからもう本当にザボンチ対新宿バッシュって言われてるんですけど新宿バッシュね、新宿バッシュ、新宿バッシュ、新宿の地下にザボンチさんが遊びに来たみたいになってるんですけど、そう、順番的にザボンチ対半次郎をやって、その後僕ら対リニアなんですよ、うん、なるほど、なので最初に半次郎がもし勝ったら、うん、その地下芸人の誰かが決勝行くこと確定するんですよ。そうか、そうか、そうか。だからそうだったら熱いですけど、うん、その中ででも一組。なぎ倒される可能性もあるからね。なぎ倒される可能性が大ですね。いやいや、頑張ってよ。楽しみだね。いや、なんとか勝ち上がって、今年こそ、決勝行ってね、はい、行きたいと思いますんで、お願いします。ということで、お笑いクイズショーですけども、はい。こちらどんなコーナーでしょうか。はい、こちらはですね、うん、大のお笑いマニアの私、中峰が、お笑いに関するマニアックなクイズをお届けするというコーナーでございます。はい、これこそタコ息子さん得意なんじゃない、うん、あ、そうですね。本当。本当。ね、いやもうそういう人は、うん、タコ息子ですか。いや僕は違います。正体。僕は違います。違いますし、だとしてもちょっと黙っときます。ここでは違うって言います。難しいんだ。そのブログとかやってないですけどね。いいですね。はい、今日もいろいろ作ってきましたんで、はい、お願いします。行きましょう。では今回はですね、うん、まあザセカンドもあるんですけど、うん、もう今週末は R1 グランプリ。いや、そうだね。9日ね。はい、日曜日にありますので。テラとルシファーがうちの席から、あ、そうか、はい、マセキから2組行ってますね。なので、今回は R1 に関するクイズをやっていきたいと思います。では早速参りましょう。第1問。もうこれ簡単な問題です。はい。去年の R1 グランプリ、うんうん、優勝は田津原理音。はい。うん、準優勝誰？あ、あれ嘘でしょ？いや、準優勝、はい、分かった人早押しで。何嘘でしょって。いやいや、分からないわけじゃないですね。ピンポン。土屋さんどうぞ。ラパルフェツルは、最下位です。はい、最下位です。最下位です。2位よ。いや別に何かの爪痕残した記憶。2回できた人？そうですね。2組しかファイナルいけないんで。コンビだった気がしますよ。そうですね。コンビの片方です。そうでした。だから、田津原くんで、まあ、良かったんじゃないかと思った記憶がある。ああ、それは記憶に新しいですね。はい。ピンの子が優勝したらいや、ちょっと待ってくださいよ。去年の準優勝でこんなに悩まれたらもうできないですよ、こんな。誰だっけな。去年だよ。あの、渡部おにぎり。渡部おにぎりは何年か前の3位ぐらいですね。金の国。金の国。ああ、ちょっと。はい。コンビの片方です。コンビの片方、誰が出てた？思い出した。どうぞ、ケイちゃん。コットンのキョンちゃんだ。正解。そうだよ。そうだ。本当だ。ああ、そうだそうだ。本当だ。好きした。そうだ。これだから、そうだ。それちょっとコントのね。そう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 。
設定みたいので。そうです、そうです、そうです。コットンでやってたコントをちょっと一人用に変えたやつでボンボンボンと受けたっていう。そうだ、そうだ、そうだ。それで話題になってたな、はい、優勝だった。で、やっぱり、この問題してよかったですね。やっぱ R1 に関しては、これぐらいからちょっとほぐしていかないと。ありがとうございます。本当苦手なのに R1 の問題。なんか記憶が。だから、普通は問題ってどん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 、簡単、難しいってなってくるんですけど、今回は、簡単、もっと簡単、超簡単にしてきましたんで、想定通りです。大丈夫です。じゃあ、続いていきましょう。続いて、第2問。これは古今東西方式で答えていただきます。じゃあ、ケイちゃん、土屋さん、花輪さんで、2人出なくなった時点で残った人の勝ちです。歴代の R1 のファイナリスト、女性が18人います。では、順番におっしゃってください。じゃあ、ケイちゃんからどうぞ。ブルマちゃん。ブルマ、今度ブルマ言ってます。正解。はい。ユリアンレトリーバー。ユリアンレトリーバー言ってます。はい、はい、花輪さん。友近さん。友近さんも言ってます。はい、ケイちゃん。18人いますよ。大体ヒカルさん。おー、素晴らしい。大体優勝者。大体ヒカルさん言ってます。皆、さん。吉住ちゃん。吉住さん言ってますね。今年も言ってます。はい。花輪さん。アジアのババゾノさん。ああ、言ってます。トリプルファイナリスト。ちょっとやばい。やばいやばいやばい。よしよしよし。3、6だから、あと12人いますよ。はい、ケイちゃん。5秒以内とかにしましょうかね。ここの東西なんで。4、3、2、1。出ない、ケイちゃん脱落。はい、土屋さん。高田ポルコ。おー、素晴らしい。高田ポルコ言ってます。高田さん。石出奈々子。石出奈々子言ってます。素晴らしい。土屋さん、お第一対決。カニ刺されあやこ。素晴らしい。カニ刺されあやこ言ってます。花尾さん。メルヘン砂川。素晴らしい。メルヘン砂川言ってます。これすごいよ。まだまだいますよ。土屋さん。ちょっと待って。すごい。カニ刺されあやこ。レベル高い。まだ全然もう有名というか、全然売れてる人もいますし。売れてる人もいる。はい。あ、花尾さんがもう何人か。友近言ったでしょ。友近言いました。いや、俺は今やばい。さあ、あと5秒にしますよ。4、3、2、1。あれ、はい。上沼恵美子さん。全然違う。ダメ。それで、花輪さんの優勝。平野ノラは平野ノラは、R は行ってないです、ね。あ、ごめんなさい。行ってなかった。あ、俺優勝でよかったの。優勝です。残ったのでね。はい。クソ、あと一人で。1、2、3、4、5、6、7、8、9。9に行ってるんで、あとは、鳥居みゆきさん。ああ。梅さん。ああ、いた。梅さんいた。伊藤麻子さん。麻子が言ってる。言ってます。田上義恵さん。で、横澤夏子。あ、そうだ。ブルゾン千恵美。金太郎、河村美久ですね。うわ、河村美久ちゃんは最近だよね。最近ですね。言ってますね。でも、出てこないよね。でも、思ったより出ましたね。そうね。はい。じゃあ次、もっと簡単なやついきます。はい。続いて、R1 グランプリ。あ、続いての問題。R1 グランプリ。今年の審査員は、バカリズムさんとか、ザコシショウさんとかがやりますけれども、僕が今から言う人、今までに R1 の審査員、してるしてない。ああ、むずいわ。もうこれ二択なので、で、これもケイちゃんから順番に言ってるんで、してるしてないとお答えください。では、一人目、キタロウさん。うわぁ、シティボーイズの、シティボーイズのキタロウさん。してるしてない一発で北郎さんなんだ。はい、じゃあ土屋さんいきますよ。はい、村上昌司さん。おー、してないしてない、正解。おっしゃ、村上昌司さんは、はい、R は2回戦出て、落ちたのに、なんか準決勝の審査員のオファーが来て受けたっていう噂があります。はい。だから決勝の審査員はやってないです。そうなんだ。では、花輪さん。秋元康さん。いや、してるでしょ。してる、素晴らしい。もう流れからね。お、流れからね。一回だけしてます。ええ、じゃあ、ケイちゃん。はい。テリー伊藤さん。いい問題だね。してない。してない、正解。おー、ちなみに、ザ・漫才の審査員はずっとやってるよ。あれはやってないです。では、土屋さん。はい。勝俣国和さん。してない。してる。してる。第9回、11回、13回、18回と、めっちゃしてます。やば、勝俣さんめっちゃしてます。そうでしてないっつっちゃった。いや、めっちゃしてます。してないイメージありますけど、めっちゃしてます。続いて、花輪さん。大林素子さん。うわ、してない。してる。してるか。第2回の審査やってます。してんのか。大林素子さんはしてます。そっか、テレビになる前か。いや、もうテレビになってます。朝声声さんが優勝の時です。じゃあもう、ラスト一周、ポンポンポンといきますよ。ケイちゃん。はい。河合秀一さん。してる。
してない。ボケプラだけ。土屋さん、はい、森末慎二さん。してない。してる。第1回、第1回やってる。森末慎二さん。やってます、やってます。はい、はい、花輪さん、最後、石田純一さん。してる。してない。見てきたことはある。東尾理子さんと、観覧ゲストはある。観覧ゲストはあるじゃない。観覧ゲスト。はい、全然ダメ。全然ダメでした。見てたら分かるはずですよ。中峰君からお知らせお願いします。はい、3月15日の、金曜日7時から渋谷バグチカで、急遽枠が空いたので、三日月マーったんとゲストがネタをやるライブという、ネタライブをさせていただきます。うん、ゲストで、紺野ブルマ、風穴開ける素晴らしき人生、オーシャンズ、羊ネイリ、あと、リニア、超新塾、カナイなどが出るので。なるほど。はい、そう。早速そこでリニアと会うんですけれども、対戦相手の。頑張ってください、じゃあ。はい、お願いいたします。はい、以上、三日月マーハッタン中峰のザ・お笑いクイズショーでした。中峰君、ありがとうございました。ありがとうございました。の確認は0120-9000。中央事務所よりクレジットカードをお持ちの方に現金が戻るかもしれないお知らせです。あなたがお使いのそのクレジットカード、お支払い時に利息を払いすぎていた可能性があるので返金を受けてください。対象のカード会社は100社以上、有名なあのスーパーやデパート、ネット通販のカードも対象です。まずはあなたに現金がいくら戻るか無料でご確認ください。その後のしつこい営業電話はありません。お電話は0120-10-10-10-10-10。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。ねえねえ、知ってた？歯間ブラシは歯磨きの前に使う方が効果的なんだって。今日から歯磨きの前に歯間ブラシがいいかもね。歯間ケアからオーラルケアを一緒に始めましょう。歯間ブラシで磨くを変える。デンタルプロ。司法書士法人中央事務所から現金が返金されるかもしれないお知らせです。自分には関係ないと思わず1分ほどお時間をください。あなたの財布のクレジットカードから現金が返金される可能性があります。どういうことかというと、キャッシングの返済時、知らないうちに利息を多く払ってしまっていて、それが現金として戻ってくるという話なんです。そんなうまい話あるわけないって思いますよね。でも実はこれ、法律で認められた本当の話なんです。対象のカード会社はなんと100社以上で、普段使っているあの有名ショッピングモールやデパートのカードも対象なんです。他にもスーパー、ネットショッピング、交通系、コンビニ、銀行のカードも対象です。手続きをご依頼いただいた場合、カード会社とのやり取り、難しい手続き、すべて中央事務所に任せることができます。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。まずはあなたが受け取りの対象なのかだけでも試しに電話で確認してみてください。確認後はすぐに電話を切っていただいて構いません。周囲に知られることもなく、しつこい営業電話もありません。クレジットカードをお持ちの方は無料の確認ダイヤル 0120-10-10-10-10-10-10-10-10 にお電話を。続いてハロー神奈川、神奈川県の情報をお伝えします。日本放送横浜支局、久米さん、よろしくお願いします。はい、こんにちは。こんにちは。はい、お伝えいたします。横浜9度です。雨もたまに降っていて寒いですね。まあ、こうして寒い暖かいを繰り返して春になっていくんですよね。江ノ島では3月9日10日、今度の土日に第41回湘南江ノ島春祭りが開かれます。まず3月9日土曜日は午前10時から武者行列が行われます。江ノ島弁財天仲見世通りで源頼朝を大将とした勇壮な武者行列です。源頼朝役は藤沢観光親善大使の鶴野武さんになります。この武者行列の後、正午からは海岸でやぶさめを予定しています。3月10日日曜日は可愛らしい稚児行列、稚貝の放流も行います。サムエル・コッキング園では土日を通して大道芸や忍者ショー、忍者体験、片瀬駒、大山駒体験会など盛りだくさんになります。
家族揃って楽しめるものも多いですよね。今週の土日、江ノ島で春の訪れを感じてはいかがでしょうか。以上、横浜のスタジオより久米千恵がお届けしました。今日のテーマがあの時はごめんなさいっていうテーマなんですけど、ええ、まだ謝ってないということですよね。あ、そうなんですよね。私あのパッタイってあのタイの焼きそばを食べたことがなくて、ちょっと作ってみようと思ってネットを見ながらこう作ったらすごくまずいものができたんですよ。で一応夫にタイのパッタイですって言って、あの出して、あの私はあんまり食べなかったんですけれど、あの後日タイ料理屋行ってパッタイ食べたら全然違うもの、何が間違えたの、どうなんですか、何を間違えちゃったんでしょうか。分かんないからね、ご主人は。そうなんですよ、どんな感じなのかなって思いますよね。あの時はリベンジしてください本当に、ね、ありがとうございます。ありがとうございました。しつこい肩の痛みでも辛い腰の痛みでもささっと一塗りバンテリン、効き目の成分がススーッと痛い患部まで入っていって痛みを直に取ってくれる、これがバンテリン効和エキアルファの効き目です。痛いとくればバンテリン。第二類医薬品です。時刻は1時51分です。続いて東武野田線鎌ヶ谷駅そば野崎建築工業がお送りする日本放送ニュースです。ニュースデスク遠藤さん、お願いします。はい、お伝えします。コロナの公費支援が今月で終了です。武見厚生労働大臣は今日の閣議後の記者会見で、新型コロナウイルスの治療や医療提供体制に関する公費支援を今月末で終了し、来月以降は通常の医療体制へ移行すると発表しました。予定通り今月末で病床確保料や治療薬等の新型コロナに関する特定措置を終了をいたします。感染状況をこの3週続けて減少しています。予定通り通常の医療の提供体制に移行することは問題がないというふうに考えて、こうした従来の方針通り実行させていただく。高額な治療薬代は医療費の窓口負担割合に応じて1割から3割の自己負担となり、入院費の補助や医療機関へのベッドの確保料の支払いもなくなります。新型コロナの治療費は当初全額公費負担でしたが、感染症法上の位置づけが5類に移行した去年5月以降、段階的に公費支援を縮小していました。治療薬代は現在3割負担の人は1回の治療あたり9000円で定額となっています。しかし来月以降は5日分の薬価、薬の値段が現在5万2000円ほどの塩野義製薬の抗ウイルス薬ゾコーバの場合、3割負担の人は1万5000円以上の支払いが求められる見通しです。中国の国会にあたる全人代、全国人民代表大会が今日開幕しました。李強首相は就任後初の政府活動報告で、今年の GDP、国内総生産の成長率目標を 5.0% 前後に設定しました。長引く不動産不況で経済の下押し圧力が強まる中、習近平指導部は安定成長の実現を図ります。また外交方針や台湾政策を明らかにし、国防費を含む今年の予算案も公表します。中国と台湾の関係は、台湾離島で先月に起きた中国漁船の転覆事故で対立が激化しています。中国が独立派とみなす雷清徳氏の台湾総統就任を5月に控え、台湾総統統一を譲らない姿勢を示すとみられます。国防費をめぐっては巨額を計上し、アメリカに対抗して世界一流の軍隊建設を推進する構えです。会期は今月11日までです。おしまいに、パリオリンピック・パラリンピックの公式ポスターは、エッフェル塔や大会の開会式を行うセーヌ川などフランスの風景が色鮮やかに表現され、独創的なデザインとなりました。パリ大会の組織委員会が発表したもので、パリ中心部のオルセー美術館で今月10日まで一般公開されます。組織委員会によりますと、デザイナーは色の使い方について、名作アニメを手掛けてきた宮崎駿監督の世界観を意識したということです。左半分にオリンピック、右半分にパラリンピックの様子を描き、二つ割りの絵屏風をイメージして大会の一端会も表現し、馬術などを実施するベルサイユ宮殿の庭園やサーフィンの会場となるタヒチの波も描かれました。この時間のニュースは以上です。遠藤さん、ありがとうございました。野崎建築工業はあなたの住みたい家づくりを応援します。野崎のコンフォートシリーズは販売、施工、アフターサービスまで自社一貫体制でお住まいを提供。フリープランで叶える家族の夢。東武野田線鎌ヶ谷駅そば、野崎建築工業。
Nights, the radio show. ヤオトラさん、1978年スターウォーズが日本で初めて公開される日に、うん、日本で一番に映画館、日劇に並びました、なんと2日前からです、今のように予約ができない時代でどうしても一番になりたくて、新聞やテレビにインタビューされて大変でしたよ、すげえ、すごいね、ヤオトラさんが一番最初に並んでみた、その一の先頭ってこと、うん、その先頭ってだったのすごいね、すごいすごい、まあ、全国の映画館でやったんだろうけど、それはもうねネットとかない時代だけど